次に金子恵美さん。金子さん。立国社共同会派の金子恵美でございます。よろしくお願いいたします。冒頭、台風19号等の犠牲となりお亡くなりになられました皆様方に、哀悼の意を表しますとともに、すべての被災された皆様方に心からお見舞い申し上げます。現在生活再建に向けて、頑張っている方々、なりわいの再生に向けて本当に必死になって汗水、流していらっしゃる方々がいらっしゃる一方で、今もなお避難所に多くの方々がいらっしゃるわけです。生活再建のめども立たずに、苦しんでいるという状況でありますので、政府にはぜひ災害対応を最優先に取り組んでいただきますようお願い申し上げます。そして今回のこの台風19号等によって、鉄道バス等の公共交通機関も大きな被害を受けました。長期間寸断し、通勤通学と生活全般に大きな支障が生じているという状況であります。先日11月11日でありますけれども、政策推進私鉄国会議員懇談会として、日本私鉄労働組合、総連合会の皆様とともに、台風19号等被害への早期復旧復興に関する申し入れ書を国交大臣に提出したところでもございます。労使一体となっての申し入れでございました。6つの鉄道バス会社の皆様とともに申し入れをいたしましたが、私の地元の福島においても、福島交通と阿武隈急行が甚大な被害に遭ったということで申し入れをさせていただきました。福島交通郡山支社においては、車両90台が水没したという状況でありまして、災害復旧にかかる費用に加え、運休に伴う運賃収入等の減少は相当な額となるということで、ぜひ支援をお願いしたいということと、まず、そして、そういう声もありますが、また今後の水害対策として、郡山支社の移転、駐車場のかさ上げ、高層化などを進めていく必要があるのではないかということで、国として何らかの支援をいただきたいという、そういう要望もありました。また、阿武隈急行からは、自治体に対する財政支援をお願いしたいということで、つまりは、この阿武隈急行に対する自治体支援がありますけれども、その自治体に対する支援をしっかりやらなくてはいけないということをお願いしてくるということと、そして通勤・通学など、地域住民の足を確保するための代行バスが使われているわけです。これ、運行されていますけれども、これに対する国庫補助の対象としていただけるようという。ますよというお願いがありました。これは小湊鉄道とか箱根登山鉄道からも同じようにバス代替輸送の経費の国庫補助についての要望があったわけでありますけれども、このように必死に地域の公共交通サービスというものを守りながら、住民の皆様の生活も守ろうと必死になっていらっしゃる、鉄道、そしてバス会社の皆様方に対して支援をしっかりと迅速に進めていく必要があるというふうに思いますけれども、大臣のご所見、そしてご決意をいただきたいと思います。武田大臣。個別の案件については国交省の方にお聞きいただいた方が詳しく説明していただけると思うんですが、地域住民の交通手段につきましては、被災者の方々が日常生活を一日も早く取り戻せるよう、早期の復旧を図るとともに、代替交通手段の確保を図ることが重要だというふうに心得ております。19号では岩手県の三陸鉄道をはじめとする地域鉄道が被災しました。この中には運行再開まで長期間を要するとみられる路線もございます。このため11月7日に取りまとめられました被災者の生活となりわいの再建に向けた対策パッケージにおきまして、台風第19号により被災した地域鉄道の代行バスの運行経費に対する支援を盛り込んでいるほか、地域鉄道の早期復旧を後押しするなど、政府としてしっかり対応してまいる所存であります。また今回の災害におきまして、日本の物流、人の流れを支える多くのトラック、バス、タクシー事業者が、車両水没や倉庫破損等の被害を受けました。こうした事業者が速やかに再建し、事業を再開することが被災地の復旧復興に寄与すると考えております。国交省からは、中小企業庁のグループ補助金についても、制度が適用可能な場合には、支援に向けた調整を行うと伺っており、内閣府としても関係省庁と連携し、
制度の周知徹底を図ってまいりたいと思っております。金子さん、ありがとうございます。バスの代行支援等についてもですね、今までもいろんな検討がなされているというような声は聞いてはおります。でも今大臣おっしゃっていただいたように、国交省と連携を取りながら、ぜひですね、できるだけ現場での負担を軽減しながら、そしてできるだけ迅速に復旧していけるような、そういう後押しをしていただければというふうに思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。赤字であれば、何分の1、黒字であれば何分の1、いろんな議論が今なされているようではありますけれども、今申し上げましたように、とにかく被災地厳しい状況で、そして、人々の移動の権利まで奪うということが長期間続いてはいけないということでありますので、そうなりますと本当に人々の心は折れて、これ以上本当に再生することができない、ふるさとの再生に向かっていけません。ぜひ大臣から後押しをお願いしたいというふうに思います。次に行きます。今回の災害では生活環境を守るためのごみ焼却施設、そして使用処理施設等が甚大な被害を受けました。福島県でも、郡山市の福山クリーンセンター、これも焼却施設、粗大ごみ処理施設、リサイクル施設がありまして、またさらには使用処理センターであるこの衛生処理センターが被害に遭っているという状況でもあります。やっぱり人々は安全安心、これは一番根本にありますけれども、やはり衛生上の問題からしてのこの安全安心というものをやっぱり求めているというふうに思います。そのためにもぜひしっかりと復旧に向けて後押しをしていただきたいと思いますが、国のこれからの支援についてお伺いしたいと思います。石原環境副大臣。お答え申し上げます。環境省では被災した住民の皆様に一日も早くですね、日常生活を取り戻していただけるようですね、被災した廃棄物処理施設の復旧についても、廃棄物処理施設災害復旧事業費補助金による財政支援を行っているところであります。この補助制度により市町村が支出した金額のうち国庫補助が1/2、また交付税措置を含めると最大 92.75% の財政措置が可能となります。必要な予算の確保に努めるとともに、災害により滞っている生活ごみ、信用の処理に対し、ごみ収集車両の派遣や広域処理先の確保をするなど、引き続き被災自治体に寄り添ってですね、きめ細かい支援を行ってまいりたいと思います。金子さん。環境省の皆様には大臣を筆頭として、副大臣にもいろいろご尽力いただいておりますけれども、職員の派遣もしていただきながら対応していただいているということでありますので、ぜひ現場の声を大切にしていただきながらニーズに対応していく、そのような形で復旧に向けてお願いしたいと思います。ありがとうございます。次に今度は浄化センターなんです。これは国交省が所管ということでありますけれども、まずはこの19号で被災した浄化センター等の復旧支援をどのように進めてきたかということをお伺いしたいということと、それから実は私、地元のですね、この福島県の伊達郡国見町に県北浄化センターというのがありまして、これは実際に13日には4メートルほど水没したという状況がありまして、伊達市、郡町、国見、福島市の住民の皆様には生活排水を必要以上に排水しないようにというような呼びかけまでしているということです。本格的な復旧には 2,3 年を要するというふうに言われていますので、一刻も早い復旧が望まれると言いましても、これからしっかりとした対応していかなくてはいけないということで、財政の問題だけではないと思います。人的な支援も含めて、これを国に進めていただきたいというふうに思っておりますが、いかがでしょうか。御法川国土交通副大臣。お答え申し上げます。今回の台風19号によりまして、全国では、下水処理場17箇所、うち福島県内では委員が今お話になりました県北浄化センター、そして新地浄化センターの2箇所が浸水により被災をいたしまして、一時的に処理機能が停止をいたしました。被災した処理場の早期復旧に向けまして、国土交通省では被害の大きかった地方公共団体に本省などからテックフォースを派遣をいたしまして、技術的な助言を実施してまいっておるところでございます。とりわけ福島県に対しましては、リエゾンを通じて迅速な情報共有を図るとともに、県北浄化センターにつきましては排水ポンプ車による施設周辺の排水、そしてテックフォースによる現地調査や応急復旧に向けた復旧方針の策定などを支援してきております。
引き続き県北浄化センターをはじめ、被災した処理場の早期復旧に向けまして、災害査定設計書の策定や、本復旧までの間の処理水質の改善、方策に関する技術的助言を行うとともに、必要に応じて専門家を派遣するなど、国土交通省として全力で支援をしてまいりたいというふうに思っております。金子さん、現場に助言をしてくださる方を派遣しながらの対応もしていただいているということでありますので、ぜひしっかりと進めていただきたいと思います。まあ、時間が参りましたので終わりたいと思いますけれども、まあ、福島県は東日本大震災原発事故から の復興に向けて本当にここまで力を本当に得ながら、皆様方から得ながら頑張ってきましたけれども、なかなか今回の台風19号によってまたさらなる災害ということで厳しい状況にあります。しっかりとこのことについても大臣、ぜひご配慮いただきながらの対応をいただきますよう心からお願い申し上げまして、私からの質問を終わらせていただきます。よろしくお願いいたします。次に現場。